は東京から参りました菅野直樹と申します。本日1年1回の遠征ツアー、まあ、くしくも関西大学の入学試験日とバッティングしてしまった。こんにちは、小さなお子さんも、そちらのお姉さんがね今漫画聖書くれますのでもらってください。お母さんよかったらいいですか、漫画聖書プレゼントしております。世界のベストセラー、実はギネスブックにも載っている聖書の本日漫画版プレゼントしてます。いける十字架の上で表された。どうやったら天国へ行けるだろうか、関西大学の入学のその門を通過するよりも簡単だろうか難しいだろうか、聖書は語ります。狭き門から入る。皆さん、なぜ世界に24億ものキリスト教徒がいて、なぜその門が狭いんだろうか。皆さん、それはイエス・キリストを信じるだけが救いの道だ。私たちは高学心を持ってより学歴を良き勉強をして将来に備えてほしいと思いますが、同時に皆さん、私たちはあの SDGs ってなりますよね、まあ、国連が主導しサステナブルデベロップメントゴールズ17のゴール、つまりそれは私たちの人生の中でいろんなサステナブル、つまり永続する必要のあるものがある。食品のフードロスをなくそうとかね、いっぱい勉強してね、ぜひ皆さんに工学心を持ってより良き勉強してもらいたいと思いますし、また地球の温暖化、そしてジェンダーの平等を守る、こういったものはね誰も反対しない、まあ、国連が主導する17のゴールです。でもこれは足らないんですね。まあシルバー人材でお仕事されている方もいらっしゃると思いますし、まあ私もまだね51歳ですけどね、いつ死ぬかわからない、みんなそうなんですね、そちらのお姉さんもね。でもぜひ SDGs とともに大切なことがある。永遠に生きること、永遠の命、つまり SDGs プラスワン、神を信ぜよ、そして永遠に生きよう。皆さん、これがね本日私が伝えたいメッセージなのです。あなたにこのメッセージが伝わるように、そう心から願っています。神はあなたを愛しておられます。人が求めるものは変わらぬ愛です。そうですよね。あなたの態度いかんによってあなたを嫌いになってしまう家族がそうだとしたら寂しいですよね。でも皆さん、私たちは
あったかい、あなたの丸ごとを受け入れる神の愛があるのです。こんにちは。あなたは愛されている、価値がある。こんにちは。あなたには価値がある、そういうメッセージを伝えたいんですね。ぜひ覚えてください。イエス・キリストはあなたを愛しています。そんなあったかい愛を受け取ってください。